今でも島を出たいか。私の居場所はないから。お主がおると助かるのだが。志村様がいるだろう。何言ってるのさ。猛虎は巨大だからな。志村様によろしく。陣、待っておった。必ずや藩を討ち取り竜蔵を成敗する。奴らの首を城壁にかけてくれよ。お前には期待しておるぞ。無論です。捕虜になった時お前の所業を聞かされた。そのやりようは非道で誉れはないと。お救いするため仕方なく。分かっておる。深く感謝はしておるが、その道を歩もうとは思うな。我らは民を導かねばならぬ。まずは島を救おう。武士らしく。ユナの件ですが、私と叔父上を救ってくれました。あやつの望みは無事に本土に渡ること。船を一層やってもよい。我が城を取り戻した暁にな。ありがたく存じます。半時後に立つ。承知しました。話を聞いておるか。何か異様で。恐れながら数が足りませんね。礼を言う。お気に召しそうなものを加えました。志村様は何て。お主が城の奪還に手を貸せば本土へ渡してくださるそうだ。そんなの知ったことはないよ。皆の命がかかっておるのだ。お主が武勲を立てれば道は開ける。よいな。さあ世界行くぞ。まこと武士だね。絞り寄ることしか頭にないんだ。目指すは龍玉だ。かけろ、かけ。橋は行けぬか。ならば森の古い隠れ道を使おう。行くぞ。叔父上、もっと早くお助けできれば。何を謝ることがあろう。藩はどのような男です。一言で申せば切れ者の獣。堀など微塵も持っておらぬ。言葉を学び叔父上を生かした。なぜでしょう。本信仰に協力しろと言ってきよった。褒美は富と権力に女だ。叔父上に味方を裏入れと。あの侮辱だけでも生かしておけん。時にユナとはどのような女子だ。勇気と忠誠を備え腕も立ちます。なりわいは野党だと聞いた。卑しい見慣れど義を知る女です。やすやすと心を許すなよ。竜蔵のことを忘れたか。厳しい戦になろう。味方が頼むに足るかを知らねば。私がお支えします。ユナも。かつてこの島は混乱を極めた。そこに秩序をもたらしたのは他でもない我ら武士だ。民に見せねばならぬ。我らが島のために戦えることをな。お前は一度故郷に戻り殿下の鎧を受け継いではどうだ。私には時期尚早かと。
亡き父も喜ぶぞ。よし、この匂い、燃える木と袋。消えたものめ。伊豆原の村もここまではなかった。わしに逃げられた腹いせということか。残る畑を守らねば、来たる冬は乗り越えられぬ。どうにかせねば。猛虎ども、騎兵がいます。押し通れ。で見た兵、ハーンの精鋭だ。北を攻めておったはず。花火台は敵の手に。再び火を灯し、ハーンに見せつけてくれる。民も喜びます。島中の花火台を全て取り戻す。
大義を分かってくれたか。私はこの島を出る。タクも一緒に。まだ住んではおらん。参るぞ。かがり火台の火を灯し、金田の木の勝利は始まりに過ぎんと猛虎に示す。ハーメン、待っておるがいい。来てくれたのだな。見事な足止めであったぞ。当然の行いさ、志村様。お主のような武人が多くおればいいのだがな。その目を開かなけりゃ見つけるのは大変だろうけど。どうしたいことはそれだけか。我らは上がり火台に参らねばな。槍川には兵が大勢いる。壁が抜かれてなけりゃね。かつて槍川家の反乱を治めた。わしは恨まれておる。知ってる。あそこで育ったから。だからヌミがうまいのだな。ユナはとても口の立つ女です。助力するよう説き伏せられましょう。よろしい。
酒井と共に兵を集めろ。さすれば本土への船を調達してやる。弟も一緒に。元槍川で待っておれ。恩に切るよ。示してくれる。ハーンに見えるでしょうか。見えるとも。木村の城を取り戻しましょう。そして猛攻を打つ。誇りある武士らしく。里に戻り、蓮の鎧を手に入れ、槍川を味方につけよ。わしは将軍様に援軍を請う。いかに下踏みを送るのです。わしの尻尾を頼らねばならんな。産木谷におる五郎という名の船乗りだ。では私が探しましょう。ならばわしは宿営へ待てば晴れることになるが、くれぐれも用心しろ。必ず生きて戻れ。酒井様、牢に捕虜がおりました。僧兵のようでお話をしたいと。僧兵だと承知した。酒井様、おかげで命拾いいたしました。そうだと聞いたが。杉寺です。菰田の剣を身にし、猛虎と戦うべく馳せ参じました。しかしこの地で会えなくも。なるほど。何があった。不意打ちに遭い、生け捕りにされ、土牢に押し込まれました。飯もなく、一寸先も見えぬほどの暗闇で。まず常言が連れ出され、あやつの怒号が聞こえました。ほどなくして悲鳴に変わり、それ人が焼ける匂いが。その後やつらはついに私の兄炎上を。炎上、守り手の。そのような最後たけきそうだったが。良き兄でした。お主は。ノリオと申します。この牢におりました。6人が入るかという大きさ。いいえ、10人以上いました。少し歩こう。見せたいものがある。豊玉からの旅路どうでった。口寺は無事です。秋島の楠氏の村も、産木谷も猛虎に抗っていると聞きます。ここでよい。敵は何千にも及びます。志村殿が戻った今、我らは勝った同然。戦に加わらぬか。杉寺の僧たちならばおそらく一日で召集きます。火星により皆で猛虎を海へ押し当てやりましょう。亡くなった兄君や祖兵、皆の仇を取るぞ。
敵討ちではなく平和のために戦います。クシを救うため赤島へ参ります。折を見て堺様もいらっしゃってください。方針を紹介しましょう。島で一番のクシだと言われています。赤島で会おう。